どうもありがとうございます。いえいえ。社長もあなたの曲聴きました。大変気に入ってましたよ。普段だったら迷うことなくこの曲を採用するのですが、残念ながら自曲から予算物資とも不足しております。ネイチでもたくさんの作曲家が失職しています。だから父さんには謝ります。こんなにいい作品が台湾にありながら本当に手放しがたいですが。いえ、大丈夫です。お気持ちは理解しています。父さんにご理解していただければ社長の気持ちも少しは楽になるでしょう。父さん、木村さん、父さんのもんですか？柏の社長から録音の時間表を入れる要請が受けてないですが。いえ、私はタウンコロンビアを離れました。柏の社長は多分この歌を制作しないから。それが残念ですね。昔は年に2回一度に10曲とか20曲を録音して売り上げも結構良かったと聞いたんですが、どうしていきなりやめられたですか？戦争で総督府は台湾語の歌を禁止に。そうですか。それで東京に？東京で誰が私の曲を採用してほしいと思って。うちも量が減ってますね。愛国歌謡のほか作曲家が持ってきた曲はあまり採用されなくて、制作したのレコードはもっと少ないと思います。父さんは外人の人だからもっと難しいと思いますよ。しかし一つだけ方法が。フカさんに自然してもらえば。加賀さんに推薦していただく？フカさんはコロンビアの泥箱です。自然されたら社長でも断られませんでしょう。けど加賀さんに推薦していただくのは難しいでしょう。以前フカさん録音に来た時、制作中のあなたの曲を聴いたら相当に気に入ったようです。台湾の父さんの曲をだと伝えたら、ガチでそんな作曲の臨座がいるのが驚いていました。フカさんと面会するチャンスがあれば、できた曲を渡して推薦してくださるでしょう。じゃあよろしくお願いします。今度フカさん来た時伝えます。本当にありがとうございます。
要不要加困一下？我倒要互你啉啊。免啦，我感觉我已经好真济啊，较毋知食啦。来啦，陪我坐一下。你想啥？我忽然间就想阮倒送、卡送，阮两个小弟。我这两天才咧想，要叫恁倒上、卡上来看你。我真了解阮倒送的个性，因要来的啦。是安怎？伊袂原谅你啊？无得卡，伊早就原谅你啊。你有原谅伊无？代志拢过遐尼久啊，莫放伫心肝底啊。等你较好，我陪你转去日本看因，好无？落尾水了。今晚暗晡奶水落尾芳水，老记慢免怕。加落就好啦，加去睡。是啊。
とう。ありがとうなんていいの。来ていてほしい。すみません。あなたのことが心から大事なんて申し訳ない。わかる？舅舅，你敢知影？我即马上怀念啥？你住的隔壁。你即马敢袂当带我去隔壁听？我煮一杯给我啉。なんでかもほど好き。大丈夫。我带你去一下啥？